カワセミちゃんをなんとか収めたいと思います。ヒーターの音が簡単だな。日が昇ってきたな。セブンによって朝飯を買っていきます。車いっぱいだね。はい、日の出。すんないか。まだ。そうだね。よし。旭山公園と。この間の場所に、見に行ってみるか。到着。さあ行くぞ。とってもすがすがしい朝です。なかなかお会いできません。鳴き声も聞こえません。カワセミちゃんいるのかな、本当に。出てきて。お願いします。神頼みになってきた。来た。来たよ。揺れるな。お会いできましたね。こんくらいか。暗いな。ちょっと暗いな。枝の影だな。いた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 。枝の影だ。どこ行った。腕がプルプルしてきた。足もプルプル。やべやべ。どこ行った。いた。ピントが合わない。
富さんが撮るとはすがすがしいわ。この辺りです。あの出っ張ったあたり、あの出っ張ったあたり、あの辺の枝にいましたね。